こちらは世田谷区で発見された天然のお耳裏返しネオキ犬でございます。天然ですね。飼い主がペロッとやったわけじゃないですね。そのまま可愛がりを要求しております。可愛がりをしましょう。可愛がりです。お耳はもう治っちゃうのかな。はい。